そんなに好きだったんですか。当たり前だろ、家族だぞ。ピッチャービビってんぞ。もうしちゃったかな。妻子に逃げられた錯覚連れの探偵。あんまり火遊びすんじゃねえぞ。あんたみたいな大人にだけはなりたくないです。すねかじりだよ唯一の楽しみは勝負しろよ、勝負よ。月に一度の子供と過ごす時間。お金は昨日ちょっと遅くなっちゃってさ。来るって。うん、これから台風だっていうのに。夢見た未来。何も遠慮してんだよお前。水路買ってやれよ。お金もないくせにお小遣いなんかあげちゃってさ。そんな一生懸命父親になろうとするなら、なんで一緒にいる時にもう少しさ。何しんみりしてんのよ。すいませんね、会社なしの息子で。幸せってのはね、何かを諦めないと手にできないもんなのよ。あー、へその。それにしても下手ね、あの子。私似ちゃったのよ。忘れない。パパは何になりたかったの。なりたいものになれた。パパはまだ慣れてない。台風の夜が教えてくれた本当に大切なこと。花も実もつかないんだけどね、なんかの役には立ってんのよ。海よりもまだ深く信じてくれていた。